ごめんなさい遅刻ごめんなさい。なんかこの前髪がさ、なんかどっちに行くか分かんないんだよね。これこれどっちにさ存在するのか分かんないんだよね。リーナなんかさ微妙な位置にあってさ、半分こっちかな、こっちか。ちょっとさまよいがちなんだよねリーナの前髪。でも若干違う気もするんだよね、若干こっちな気もするんだけどって感じの毛があるんですよどっちだろうこれどっちなの。こっちに見えるやん。でもそしたら見て、ちょっと違うじゃん。でもこっち行ったら違うじゃん。これが分かんないんですよ。やっぱこっちなのかな。じゃあ真ん中、真ん中もしや真ん中の毛が混じってる。分かんないこれ。でも多分こっち、多分こっちだよねどっち半々、ちょっと本当に分かんない。あとこっちの目もねまだ調子悪い。その回上に立てるのがいい上やだ、一部ちょんまげみたいになるじゃん。えっとほら見て見て見て、触覚がこんなにも減っちゃったえやばいって本当に。また減った、触覚前までこれぐらいあったのにさ、また減っちゃった。どこに消えたんだろうリーナの髪の毛は。だみんなも思ってるんだよね、思う時あるよね多分みんなも。俺らの髪の毛どこ消えたんだろうみたいな。本当に髪の毛不足。え前髪ほら本当によく分かんない。これまた出てきた、絶対同じやつじゃんねえ。右こっち、え違う違うよやだこれ本当に厄介髪の毛。でも安定したこっちの方が、ちょっとずれてるけど。はあ髪の毛でストレスがたまる本当に髪の毛が消えることによって。ハートありがとう、こんにちは。雨ありがとう、一日お疲れ様。お疲れ。今日はねいちご大福作ろうと思ったんだけど、あの米粉あってでいちごもあって、おー作れるじゃんって思ってたらあんこがなくて作れなかった。雨ありがとう。ちょっとこっちやり直すわ、クルリンパしてる今に、ツインテールクルリンパ。遅刻と延長アリーナの配信のお約束、まあ一応プラマイゼロ一応プラマイゼロ、まあでもごめんなさい、ごめんなさい。延長はみんなにごめんなさいしてほしいんですけど延長はねしたくないのでね。リーナちゃんかっこタン推し、いやタン推しじゃないよ絶対、絶対それ間違えてるよ。かわいいありがとう、雨ありがとう。じゃあ M にしたら A で前髪、やだ M は違うよ。なんかボコってするよね。結婚式かける10ソシです。四色マシュマロハートありがとう、バラありがとう。四色マシュマロ雨ありがとう。切っちゃう、あ切っちゃう、
切ってもさ、どこに所属するって感じなんですよね。この厄介髪の毛厄介髪の毛、あ、ここで切ればこっちに所属しそうな感じするね。後ろにしちゃえばいい、ここで一緒に。でもなんか変じゃんね。もうストレスお化けだ、この前髪。あ、あ、そういえばさ、そういえばなんかショールームさ、なんか時間聞いたの、なんかいつから21時できますかって聞いたら、リーナが高校生になっても昇格しないとずっと20時までですって言われちゃった。ピエン、ピエンすぎる。猫ミーム出るよ。なんでリナが高校生になってもダメらしい、ずっと20時だって。15歳の間は、リナが15歳の間は20時まで昇格しないと。昇格したら21時までいける。16歳になったら22時までいける、普通に昇格してもしなくても。だからリナ結局高校生になってもダメだった。結局高校生になってもダメだったよ。もうなんでダメだったんだけど、いけると思ってた21時ダメだった。くるみやってなかった、やってなかった。好きな方向、その好きな方向がねこっちなんだけど、一応フィットするのが。でもフィットもしてないんだよね、してない。あ、上見たらバレない。やっぱりねこっちの目がね調子悪いんです。ジェラシーで話しとこうかな。右、どっちが右なのか分からん、みんなから見て。ハートありがとう、かわいいわりあちゃん、やった。半霊半霊半分ずつってこと。どっちか燃やしてどっちか冷やせってことですか。まあ、燃やしちゃう髪の毛。このままいくと触覚なくなっちゃう。そう、なくなっちゃうよ本当に。日に日にリーナの触覚がハゲてく、ハゲてどこ行ってる。髪隠しに合ってるリーナの触覚は。さよなら触覚ね、さよなら僕の触覚。え、これこいつら、この人たちが悪いです。すべての元凶、この人たちが良くないです。イノセントゼロだな、これは。このやつらはイノセントゼロですね。もう本当にやだ。どう考えてもここなんかおかしくなってるじゃん。完食マシュマロありがとう。毛量問題、いや毛量というかなんか中途半端な毛がいるという問題です。もうやだやだこれ本当に。いちご大福とか作るのすげえ。作れるけどあんこがなかった。ケーキ美味しそうだった、やったね。え、めっちゃ美味しかったよケーキ。お菓子作りハマった、いやハマったわけじゃない、いちごがたまたま余ったから。いや、いちご大福好きなの、普通に食べるよりいちご大福の方が好きで。
だからどうせだったらいちご大福作ろうかなって思ったけど、あんこがなかった。絶対これ斜めに入ってんじゃん。ほらどう見ても斜めに入ってんじゃん。なんで？なんで？触覚作らないからノンスタです。作らないとね。でも作っても作らなくてもどっちにしろストレスはあるんですよ。昨日豆腐じゃなくて飛騨牛にしてよかった。おお、まあそれそうだろうな。値段が違うもん。そろそろリーナって子に投票しようかな。おすすめですよ、リーナって子は。特にどっちなの、どっちなの。それはピュアインザワールドじゃないですか。どっちなの、どっちなの。あれここ、あれあれここどこ、何時何分、まだ8分。正解デコ出し。デコ出しは全く不正解です。花束ありがとう。さやさんの髪型、それはつまりデコ出しということです。嫌です。雨ありがとう。全部剃っちゃおう前髪を。やだ。やだ、チクチク毛になるし生えてくるとき。今日で毎日アイドルにすぐ年齢超えるね。そうだね、今日私の誕生日。お、言ってたね。今日50歳の誕生日って聞いた。見た目28歳ぐらいなのに。おめでとう。なんだっけ、超めでたい、超めでたい、おめでたい、おめでたい、超め、中めでたい、中めでたい、小、え、違う、ちょっと順番わかんないんだけど、おめでたい、おめでたい、中めでたい、おめで、中めでたい、小めでたい、え、おめでたい。わかんない、超めでたい、超めでたい。本日晴れの日、雨でも晴れ、一生に一度のエブリデイだけど、やっぱり今日はスペシャルって感じな一日ですね。おめでとうございます。あなたこんなに幸せでいいのね、だって私自分で選んだんだから。おめでとう、おめでとうございます。まあ、50歳という、なんて言うんですか、人生100年時代って言うじゃないですか。最近リーナも知ったんですけど、人生100年時代って言うんで、あ、ちょうど半分、人生半分、人生半分の年ということで、まあ、やっぱりリーナ 50% になるべきだと思います。おめでとうございます。あのリーナフルで 1年にしてください。おめでとう、おめでとう。なんでみんな反らせようとしてんですか。反りませんよ。そう、16歳になったら22時まで生きる。そう、研究生20時まで、高校生でも16歳になんないと。はあの猫、おお。ハッピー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 。みんな知ってる。よろしくお願いします。ありがとう。それサック、サックはイーンイーンだよ。帰宅んだよだよ。サックは泣いてないのに帰宅んだよ。何やれあれ、本当に何ですか。泣いてないのに帰宅んだよ。あれやばい、あれやばい、やばちやばちですね、あれは。公園、え、公園はどうなんだろうね。公園も20時までなの？わかんない。インスタもなし。まあ、昇格しないとね、インスタというかその SNS 自体、個人アカウントは作れないです。20時の壁の悩み、にじにじと赤字あって、忘れないでみゆちゃんを。みゆちゃんもだよ。16歳になってかららしいね。16歳まで待てるよ、リーナちゃんなら。リーナ待てるかな。みんなも待ってくれないとね、それは。バブちゃん、あ、本当？じゃあカレンタンということで。クリームしてなかった、本当か。じゃあやっぱりしょうがないね。いつも配信してくれて嬉しい。
いつも来てくれて嬉しいです、ありがとうね。20時で消えなかったらいいんじゃない。いやダメですよ、ルールはルールです。そう、16歳まで待たなきゃいけないんです。目が細くなりますね。髪の毛燃やすなら誰かハゲてる人にあげよう。燃やすやつあげてもね、チリチリ毛になりますよ。雨ありがとう。髪隠しってダジャレ。え、全然考えてなかった。髪を髪隠し、なかなかいいジョークじゃないですか。よしくマシュマロありがとう。そのくらい切っちゃう。切ってもね、切っても解決しない。ハートありがとう。髪の毛が髪隠し、そう髪隠しなんです。ハート、よしくマシュマロありがとう。いらないならちょうだい、切実。まあぜひカツラとかかぶってもらってね。ホワイトデーはどのように過ごした。あ、今日ホワイトデーか。いや何もしてないです。いや何も。え、ホワイトデーか、忘れてた、ホワイトデーの存在を。いや何もしてない、何も。いちご大福作ろうと思ったけど作ってないし、あ、作ったらなんかいい感じのホワイトデーになってたのか。いやでもあんこないから作れない。あ、でもお昼ご飯にラーメン食べたよ。もやすならリーナの髪の毛ください。 お守りにします。そんなお守りは嫌だ。そんなお守りは嫌だの一つですよ、それは。あんこないんかい。そう、ないんです。お姉ちゃんちゃんと手伝ってくれた昨日。ケーキはねやってくれたよ、ちゃんと。こしあんとつぶあんどっちが好き。え、リーナね絶対こしあんが好きです。つぶあんなんか殻みたいなのが残る感じがちょっとね苦手です。仕事中なので少しだけ無音で見てる。おお、無音だけどまあなんか動いときます。よろしくマシュマロありがとう。え、23、24東海握手会明日正午まで。それは知らなかった。あ、そうだ、今日決めたいことがあった。このね3月16、17、23、24の髪型を決めたいんです。そうだ、それだそれだ。これを決めるために私はあのホワイトボードを持ってるんだ。待って、一旦整理すると、3月16がキュワキュワ私服、新潟ね決めとかないと、練習もしたいしね。17がナース、人生初。ちゃんとリーナ買ったんですよ、多分明日届く。めっちゃ可愛い。でもね前にねあのメンバーが着てたやつです。なんかたまたまね、なんか SKE の人どんなの着てるかなって思ったら、え、買ったやつ一緒なんてなりました。エリナ好きな人いるの知ってるよ。あ、でももうね卒業された方です。23日は大人っぽですね、大人っぽ。で24が24がメイドに、よし、ついでに宣伝もしてた。リーナが忘れてたからありがとう伝えてくれてですね。まずキュア私服から決めよう。何がいいですか。キュア私服、意外ともう最近だもんね、直近に迫ってきました。
何がいいですか。可愛い系の服教えてください。何でも。例えば、あ、まあ、いや、一旦教えてもらおう。みんなわかるかな、髪の毛キュアに合うのはツインテール、ポニーテール、何でもいける気がする。ツインテール、ポニーテール、私はゴテールアップツインテール、ポニーテール、ハーフアップ、本当に何でもいけるよね。三つ編みもいけるし、なんかみんながよく言うフィッシュ&ボーンみたいな、なんだっけ、フィッシュボーンみたいなやつもいけるし、まあまあ何でもなんか教えてくださいしてほしいやつ来てくださいよ。みんなできれば来てくれる人教えてほしいです。ハートありがとう。サプライズは成功したよ、メールに書いたよ、成功したって書いたよ。アメありがとう。サヤさんと2人でデコ出ししたら怖いもんない。いや、サヤさんはめちゃくちゃ似合ってるからいいよ。やりのは似合わないから怖いです逆にもっと怖いです。似合ってる人の隣だってもっと怖いです。今夜の夕食何かおすすめある？おすすめは、パスタ、パスタです。パスタ、パスタおすすめ。アメありがとう。シャーシャーの髪型できへんってどういうことなんそれキョッピーじゃないですか。超めでたいソング、そうだよ、超めでたい、おめでたい。料理もお菓子も作れるのすごいね。でしょ、グズグズのおめでたいであるさグダグダですね、グダグダ。リンダ最近見たよ、あのカレンタンのね、ねえねえねえ私のことだけ見ててみたいな。あ、ねえ、ねえ見て、ちゃんと目見てか決まった。そう、カレンタンが最近やったのが、ねえねえねえちゃんと目見てって言って流れるの音楽が、私、私の一番可愛いところに気づいてるってずっと流れてて、カレンタンがいつ終わるのかなみたいな感じにしてるのがもう最高に可愛かったです。カレンタンのためにある言葉だと思ってる、可愛いっていう言葉、本当に。いい歌声ありがとう。40、50歳ね、おめでとう。そう、人生100年時代って言うじゃないですか。いいよね、100年時代言うよね。え、みんな知ってる？人生100年時代言うじゃないですか、人生100年時代。学校がないからアニメとか見る時間増えた。え、増えた、めっちゃ。声が好き、ありがとう、ありがとうありがとう。よくそんな難しいことは知ってる、まあ、もちろん、まあ、私の頭はね、まあそんな余裕ですよ。イノセントも、イノセント、イノセンスじゃないイノセンスね、16歳からすごく歌いたいんだけど、ね、こんばんは。11日の制服の目公演楽しかった。おー、よかった。どうでしたか？具体的な感想をぜひトーク会とかで教えてください仕事終わったくんだよ、お疲れくんだよ。あの歯の猫基本あんな顔っぽい。え、そうだよね、わかる、めっちゃわかる。でもあの歯の猫の元音源、元の声はにゃーなんだよにゃーって言ってる、普通にらしくない。公演20時だったら高校生になってもたくさん出れない。そう思った。どうなんだろう、どうだと思う？嘘泣きはしない。え、リナ嘘泣きはね、あんまするわめっちゃするわめっちゃするわ。なんか弟が反抗してきてバーンってやられた時に泣いたふりする。え、全然痛くないんだけど、なんか泣いとこうってまあ悪いことだからね。16日おめでとう、ありがとう。バラハートありがとう。ミヤと17日にお話できるの楽しみ、ありがとう。
私も楽しみです。みんなとお話し会だよ。2時に12時縛りをめちゃくちゃ悔しがってる。あ、そうなんだ。そうだよ本当に。ネコミーム、ネコミームだよ。6月末でおたさつとや未来もあったりなかったり。なんでですか。それはね、5文字で言うとふざけるなですダメですよそんなことしちゃ。ビッグハートください。ホワイトデー、あ、ホワイトデーだからビッグハートスクショするってこと。え、なんか目の調子悪いからさ、もうやだやだ。オッケー。そういえばね、今日嬉しいことがあったんですよドキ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 。そう、嬉しいことがあって、まあ、さっきの出来事なんですけど、マリーナがさ、ちょっとさ、あ、今日新しいアイシャドウが届いたの。最近めっちゃネットショッピングしちゃって、10日に中間発表されたじゃん。でも悔しすぎて爆買いしちゃって、リーナなんかさ、なんて言うんだろう、この前見たのはなんかちょっと受験失敗しちゃって爆食いしちゃったみたいな。リーナは爆買いしちゃって悔しすぎてもうって思ってだからめちゃくちゃ最近荷物が届いてるんだけど、あ、それでね、アイシャドウ買って、今日ね、新しいアイシャドウ作ってみたんですよ。で、そう、メイクしてる時にこうやってね、なんかお母さんが、リーナって顔小さいねって言ってきて、そうかなそうかなってなってました嬉しかったですね。リアのお母さんさ、あのツンデレだからね、褒めないんですよ人のことを。褒めない人に褒められるの嬉しいよね。え、最近昨日も褒められたよ。なんかリーナの友達に、昨日リーナが作ったあのケーキを渡して、写真を渡して、ケーキの頑張ったってだけ送ったの。そしたら友達が、え、これリーナちゃんが作ったのって言って、うん、そうだよって誇らしげにね、あのメッセージでやり取りしてたら、上手だねって帰ってきて、うわ、ツンデレのなかなか褒めない友達から上手っていう言葉ができた、出てきたって思って嬉しかったですね。やっぱりね、ツンデレめっちゃ好きじゃないの。リーナはどちらかというと、あのちゃんとツンデレとかじゃなくてデレデレの方が好きで、ちゃんと褒めてくれる方が好きなのね。でも、まあ、やっぱりツンデレの人に褒められると嬉しいよね。なかなか褒めないからさ、嬉しかったですね。何の話してたっけそうか、髪がなくなるのは髪隠しだったのか。どこかに自分の髪があるってことなので安心した。そうですよ、もちろん。まあそうです、どっかにね、だから探したらあるかも。みんなの髪の毛ぜひ探してみてください。昇格して髪型変えられる初日かな、星になってるの公演を今から楽しみにしてる界隈。えね、一番最初の髪型どうしようかなって思ってるリーナ。でもポニーテールが一番好きなんだよね。ホワイトデーだけど母親の誕生日だもん。おー、それはちゃんと祝ってあげてくださいね。おめでとう、私こんなに幸せでいいのかな、なんて本当はそんなこと悩んでないけど、おめでとう、おめでとうございます。ちゃんと祝ってくださいよあんこ持っていきましょうか。あ、ぜひぜひ一発目ね、あ、聴覚一発目の公演で、え、みんな予想してね。一発目、リーナこの髪型、クレミアンこの髪型、いちご大福作れるなんてすごい。でもあんこないから作れなかったこしあんわかる。え、やっぱこしあんだよね。え、これも戦争起きそう。なんかキノコの山派、タケノコの里派でなんかさ戦争起きてるじゃん。こしあん派か粒あん派、結構分かれそうじゃない。マリーナ絶対こしあんとキノコですけどね。こしあん好きなら赤福餅、え、赤福めっちゃ好きだよリーナ。赤福ほど美味しいもんないよね本当に。あんこ界隈であんこ界隈でホワイトデーって聞くと、ホワイトデーにはの曲が浮かぶ。なんだ、あ、ハーフツイン、ちょっとスクショしとこう。
なんかリーナもさ、ちょっといい感じの人こうなんか自分の写真残るからさ、なんかキモい顔あんましたくないんだよね。うん、目の調子が悪い。なんで一生悪いんだろう、ここの目。アンコ屋でバイトしてる。え、それは本当にちょうだい。フォローありがとう。アメありがとう。ニーナがならどんな髪型の向こうへ、その言葉待ってました。ありがとう。髪の毛が髪隠しにあったのに髪型を決めると。え、明日美容院行くんです。だから触覚をね、あ、なくなった分をちょっと増やして還元してもらいます。還元。髪型の候補、え、何個かある。とりあえず可愛いやつ、キワシ服。16日の時は四色マシュマロありがとう。ホワイトデーにはあの主人公ってチョコあげてないのにもらえる、期待してるやつ。え、何、そういうドラマがあるんですか。アメありがとう。遊びに来たくんだよ、ありがとう。泣いてないのに来たくんだよ。メイドになってモヤモヤキュンしてほしい。めっちゃ来てくれたらいいよ。ちょっとね、それはね、恥ずかしいので。初めて会った人にモヤモヤキュンしてよって言われたら、で 10秒過ぎる。恥ずかしいですね。カレンタンになりきれって言われたらできる。カレンタンのに心を入れ替えたらできる。可愛い系ならツインポニーテール、リンゴ、あ、リンゴヘアいいんじゃないですか。ちょっと後でさ、アンケート取ろうかな。どうしよう。巻き巻きついてる。いや、負けないんだよね、研究生負けないんです。というか高校生に ならないと負けないですよ。そもそも昇格して高校生、昇格高校生っていうこの2つの条件をクリアしないと真っ黒の子できないんですよね、髪の毛。アメありがとう。リナ何着ても可愛いから選べないよ。じゃあ全部来るべきですね。全部可愛いってことでしょ。ストレート、あ、ストレートもいるんだ、そっか。ねえ。あー最悪。ちょっとスクショしようとしたら電源ボタンだけ押して消えちゃった。え、最悪最悪最悪、コメントどっか行っちゃった。ごめんなさい、もう一回打ってください。もう一回打ってください。ごめん、誰か覚えてないですか。え、最悪すぎる最悪すぎる。なんで失態を犯してしまったんだ自分。本当にごめんなさい、本当にごめんなさい。これは良くないです、本当に。やってしまった。なんで、なんでなの。早くコメント打たないと。長袖のパジャマ引きちぎって半袖にしちゃうぞ、しちゃうぞ。え、本当にお願いします。やばい本当に。スクショね、ちょっと厄介なんですよ。どうしてもね、電源ボタンやっちゃうんですよね。え、どこまでアイテム読んだかな、リーナ。ハート四色マシュマロありがとう。ハート、アメ、ハート、バラありがとう。アメありがとう。四色マシュマロありがとう。アメありがとう。流れ星ありがとう。ハートありがとう。アメありがとう。イノセンスは名詞、イノセントは形容詞。え、そうなんだ。ちょっとリーナまだ、ね、習ってないんだよね、そのイノセンスとイノセント。リーナの歌を聞いてみたいな。めっちゃうまいとよく聞く。ほんと？ね、なんかさ、うまいからちょっと期待してるよって言われたらね、あの、うまく歌えない人なんですよね私。歌か、名前にちなんで。青空かた思い。歌詞が分かんなかった。忘れた。なんかリナうまい歌あるかな。君がいないならこんな世界は何も面白くない。目に見えるものの全ての色を失った。
僕の人生照らしてたのは君という名の太陽、愛は暗闇の中でも確かに生きているのに。え、これ曲好きめっちゃ。人はなぜ東京はホログラムみたいで街明かりも現実感がないよ、光と影知らぬ間に雨が降り出して雫が頬に濡れた時冷たかった、夜の空は、あ、違う、これ2番だ。流されたい、いい曲ですよね。調子悪い方の目つぶってウィンク。でもリーナウィンクするとさ、目にゴミ入ったのかなって言われるんですけど、なんでですか。リカートありがとう、嬉しいことあってよかったね、よかった。爆買いでストレス解消、本当に爆買いしてしまった。ストレス発散は爆買いなん。うん、爆買い。え、でもいつもは爆買いなんてしない。特別、え、なんか買いたいものもあったから余計ね、なんか悩んでたものがあって、これ買いたいけどちょっと いるかな使うかなみたいなやつあって、候補があったから爆買いしてしまった、ストレス発散で。いつもは候補ないから、あのストレス発散は泣くか、いや泣くだな、泣くしかない。いつも泣く、ストレス発散。なんか私に聞きたい話があるって言ったので内緒で教えてね、質問ね、トーク会とかで話しましょう。4色マシュマロありがとう、親が褒めたら本物。そう、親が褒めたんですよ。普通にさ、内緒の何て言ったら、リーナって顔小さいね。そうかな。嬉しかったですね、本当に。足も長い、本当みんな褒めてくれるね。顔でかいより小さい方がいい。まあでも、まあ、結局は中身ですよ。リーナママはツンデレ、リーナはお母さんに似たのね。え、ツンデレでもないけど。そんなことないけど、リーナカレンタンだから。そうかなって喜ぶの。カルシファー、え、カルシファーってリーナ聞いたことある。なんだっけ、顔でかいと化粧品の消耗早い。まあでもいいことありますよ、顔が広いって言うじゃないですか。でもいろんなさ化粧品をさ試せるからいいんじゃないですか。今もツンデレなのか、デレだけあるだけマシかも。まあツンデレはね、デレありますよ。なかなか褒めないは特大ブーメランじゃないですか、心の声。あ、リーナ褒めることなくない、あんまり。だってみんなとさそんなさ合わないじゃん、そんなに合わないじゃん、毎日会ったらさ褒めるも何もって感じじゃない。褒めることあります、なんかあって、なんかあんまりなくないか、あんまりな、人褒めないかも。なんか本当にいやすごいって思わないとあんま褒めない。ある、褒める機会がある、逆に褒める機会ってあります。え、待って、褒める、あ、でも普通に褒めるのが嫌な時もある。え、なんかツンデレとかそういうのじゃなくて、負けず嫌いだからリーナあんま褒めたくない。いやでもリーナも別にできてるしみたいな思っちゃう時もある。でも本当にあすごいとか思ったら褒めるよ。え、カレンタンに激かわみたいな感じ。カレンタンは本当に可愛すぎるからめちゃくちゃ褒めるし、オーカさんも本当にね可愛しすぎるからめちゃくちゃ褒めるしって感じですね。うん。ちゃんと褒めてるよ、リーナも。ちゃんとリーナも褒めてますよ。逆にみんなどこを褒めてほしいんですか？わかんない。え、え、な、な、
で逆にどこを褒めてほしいんですか。褒めてほしい、わかんない、リナの褒めるは可愛いしかない。リナの褒めるのボキャブラリーリナの褒めるボキャブラリーは可愛いしかないです。本当に可愛い以外に褒めるがないかも、あんまり。あ、強い強いはあるよ、リナのボキャブラリーの中に。まあそれは野安さんとかね、やっぱり西野屋さんとか、まあ配給のね千冬とか、まあとどろきも本当に強いわ、すごい。あ、これボキャブラリーあるわ、リーナだからファンの人が可愛くて強かったら多分褒めるんじゃないかな。ミニキャラ的な、ミニキャラ的な可愛さがあったら褒めるかも。ミニキャラ好きなんだよね。ファンの方がの顔がマイメロだったら、あ、マイメロだって褒める難しいよね、どこを褒めてほしいんだみんなは。あ、でも服は褒めたことあるよ、リーナ。トーク会とかで、ね、服めっちゃセンスいいねとか褒めたことあるよ。え、よく褒めてるよ、リーナ。結構褒めてる。メイク上手だねとか、顔小さいね、スタイルいいとか、よく褒めてるよ、リーナ。ファンの人に、分かんない、とっさに出てくる言葉褒めるわ。四色マシュマロありがとう。俺もリーちゃんにツン寄りであまり褒めないことにしますなんで、それは褒めてください。四色マシュマロありがとう。コシアンしか勝たん。いやだよね、コシアンいいよね。昇格してるのに研究生になって一応って嘘。いや大丈夫、その予想外れますさすがにね、大丈夫ですよ。ハートありがとう。コシアン派でタケノコは、いやタケノコは戦争さすがに戦争です、それは。断然コシアン派。え、やっぱコシアン、え、コシアン派多くないか。やっぱコシアンだよね。赤服大好き。ホワイトデーにあって曲ね、髪型の名前がよく書かない。まあそれは調べてもらって女の子髪2本な名前みたいな調べてもらって。ズバンは植物繊維が多いから、食物繊維が多いから健康に。そうなんだ、健康を維持、健康を大切にしてる人はズバンが好きなのかな。大豆、大豆、大豆、小豆、小豆からあんこ作ろう。小豆がないんですよ、そもそも。初見です、待って、間違えた、え、思った、え、全然初見じゃないんだけどなって思って。カレンタンモード無敵、え、ほんとにカレンタン、カレンタンしか勝たん本当に。でカレンタン、リーナがカレンタンを頭に入れた、入れてなんか可愛いことしてよって言われたらね、めっちゃできるよ。巻くと可愛いからクリアはよ。え、それはそう、ロングで巻くのってめっちゃ可愛いんだよね。やったことないけど、多分見てたらね、他の人を。うちのパターン、そう悲しいよ。本当にモテるいい女は表に立たずに暮らした方が幸せの人生を歩みやすい。え、もうなんか本当にモテるっていう か、 なんかたまに言うよね、本当に可愛い人は SNS もやんないみたいな。え、全然そんなことないよ。だってさ、あの超絶可愛いの極みのさ、カレンタンも橋本環奈さんも表立ってますよ。幸せな人生か、まあ、確かに幸せな人生は歩みにくいかもね。やっぱり SNS とかしてるとさ、誹謗中傷とかも絶対来るしさ、まあ、それはそう、そういう世界をね知らない方がいいよね、絶対に絶対にそれはそう、そういう日もある。どんまい、そう、本当にどんまいですみんな真っ黒になったのかな。ハート流れ星ありがとう。頭抱える猫、本当にそうだよ。永遠してた、カレンタンが、あ、カレンタンが来る、カレンタン来たくんだよってなる本当、少しバッチリ撮れた、あ、それはよかった、それはよかったです。 iPhone でスクショ撮ろうとすると電源オフにしてしまうのよ、あるあるだよね。スクショむずいよね。
皆さんコメント打ち直しお願いします。打ち直しお願いしますハトありがとう。ストレート大人っぽい日が良き、まあ、確かに、うん、でもどうせだったらさ、なんか髪型したくないって思っちゃう。リーナはそう決めなきゃハトありがとう。私は毎日1回はスクショミスる、あ、ミスってんのね、むずいよね。みんなこしあんのとこからコメント打ち直してくれてるあそこは読めてます、あのありがとね水のないプール行ったか、あ、そっちだった。色がせた肌の日焼けば余計に寂しくなるね、思い出はいつも消えてゆき、真っ赤な新たな記憶が生まれて重なるよ。イノセントワールド、え、知ってる、え、イノセントワールドなんか知ってるんだけど、リーナなんで、なんで知ってるんだ。 SE の時はスクショしやすかったイメージ。え、リーナどっちでも電源オフしたことあるかも今リーナ13。白あんと白あん両方持っていきますね。え、リーナ白あんはね、白あんは、白あんはちょっとちょっとまだ声見れてないんだけど、ホログラムであれポジだったの。え、リーナルーさんですよ、ルーさんルーさんですよ、あなたの推しですよ、ちゃんと見なさい、ちゃんと見なさい。めっちゃいい声、うまいの、ありがとうやったね。マリーナ組違うでしょ、リーナだよ。あ、ありがとう。目に、そうこうやってったらね、目にゴミ入ってんのって言われるありがとう。最新曲リーナの選抜が見たい、私も見たいですよ、だから応援してください。あ、ありがとう。ビューティフル聴ける日ね、いつ来るんだろう。アイホロ制服の目のひろゆき、おお、ありがとう。ナースはポニーかストレート、あ、そうだね、何ポニーに釣られたナース×ポニーになっちゃった、何かストレートポニーかストレートね何ってなんだよ、そうだね、ナースはポニーかストレート。え、でもさ、あれもユキじゃない、ツインテール。うん、どうだろう何をいじらないでください。ハートありがとう。雪降ってきた、本当？北海道ずっと降ってると思ってた。まだモバの返信すぐ来る感じ、いや、モバメの返信はね、あの次の日の、みんなが送ってくれた次の日の8時とかから見れるだからね、1日遅れになってるんですよね。リーナはツン 99.9% で 0.1%、 いや、そんなことないよみんなお得意のさ、そんなことないよって言うんですよ。そんなことないですよ。え、リナは50-50だよ、50-50。え、でもさ、よく考えてみて、リナさ、カレンタンとかには出る 100% なんだよ、だから半々です。音符 2.5 ハート、ありがとう。リンニャンかわいい、ありがとう、ありがとうにゃん。褒められてほしいくん、え、みんな褒められてほしいくんだったんだ知らなかった。え、でも東海とかで俺のこと褒めてよって言われたら褒めてあげるかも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 です、かも。俺らのこと褒めてくれない、いや、そういうわけじゃないよちゃんと褒めたことありますよ。圧が強い、違いますとどろきとか圧は強くないよ、パワーです、パワー、強川、そう、強川。マイメロの顔の人なんているのか、え、いないよ、ちょ、マイメロいつもユニフォームだから褒められない。あー、まあユニフォームはね、え、すごいってなる、え、褒めてるじゃん、褒めてるじゃん、すごいって褒めてるじゃん褒めてるじゃん。どっかで褒めてっていう人大量発生しと、まあいいんじゃないですか、褒めるとどっちにもいいじゃん、褒めた方もなんか、
褒めたよみたいになる、なるし、なんか相手もさ、やった褒められた、なんか嬉しいなってなるじゃないですか。うちの職場の女性は基本ストレート系の髪型がほとんど。あ、そうなんだ。じゃあストレート系はよく知ってるんじゃないですか。カレンタの使ってる香水、え、教えて、それを教えて、あのこっそり教えて、トーク会とかでみんなにバレたらみんな使っちゃうからダメ。ハーフアップお願いします。ハーフアップね、やばい、スクショしたくない、なんか失敗したらまたなっちゃう。ハートありがとう、ハートありがとう、アメありがとう、星アンハ、あ、やっぱり、え、今んとこ粒アンハいないんですけど、16、17ね、決めたいね。四色マシュマロありがとう。ルーポジナガ、そう、ルーさんのポジションです。最近ポニテみたいに縛って、そこから三つ編み、2本三つ編みするのが流行ってる。ポニーテールして、そこを2個に分けて三つ編みするってこと。そうなんだ、でも見たことあるかも、そういう髪型。でもリナは絶対似合わん。白あんは僕用、いちご大福食べたいだけ。あ、一緒に食べるってこと。一緒に食べるってことですか。あの、ぜひあの送るだけください。ナニーテール、ナニーテールになっちゃったよね。ナニーって何、いじらないでくださいよ。ナースの日頭につけるやつ、あ、あるわ、あるけど、どんなんなんだろう、どんなんなんだろうな。一日遅れ、そう、変身一日遅れ、キャラクターのやつ、え、知ってるよ、あの夢の国の、あの猫のキャラクターと、あとなんかさ言ってたよね、あのなんだっけ、メリメル、メルちゃん、メルちゃんとか。アメありがとう、して、行ってきま、仕事行ってきま、行ってらっしゃい、頑張ってね、頑張ってね。リナンデレが 0.01%、 そんなことあるよ、ある、あるんかい。あるんかい、いや、そんなことない、ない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 ですよ、50ですよ、50。褒めるとこそんなんないよ、で終わりそう。そんな私冷たい人じゃないです、そんなこと言いませんよ、ちょっとありますよ、ありますよ、一人一人。ちょっとチケホル届いたので受け取ってきます、行ってらっしゃい。お団子は候補にあるかだけ教えて。あー、ないかも。キュアキュアの時はあるかもしれんけど、ナースの時はないです。粒です。え、粒いた。粒、粒いたわ。でも粒もね、いいですよね、まあ別に美味しいですよ。粒あんの歯ごたえが好き、 おはぎは粒あん派。そうなんだ。ニーナ基本的に柔らかいものが好きなので、歯ごたえとかはね求めてないんですよ。ご飯、ご飯、あのラーメンもリネ柔らかめにしてます、いつも。コシアン派そんなことないよ、つばんなのね。つばんなのね。 iPhone は背面ダブルタップでスクショできるけど、え、知らなかった。どこ、できないんだけど、できない、できない、あれ、あのリンゴマークでき、できない。ナース17ですか。ナース 17? 聴診器、え、何、ナース17って何。あ、17日、そう、17日、聴診器はね、どうでしょうね。リーナがたくさんメール送ってくれるから、ちゃんと返事するようにして、ありがとう。たくさん送ってもね、既読無視だったらね、ちょっと悲しいんで、なんなら未読無視の人もいるのでね。最近やっちまった出来事、やっちまった出来事は、あ、本当に最近なんですけど、こうやってさ、アリーナさ、このライト、ライトをさ、 USB 線、線でやってるの、ライト、このライト、リングライトで配信の準備終わって、あ、串忘れたわってなって、串取ろうとした時にこの線に引っかかって、リングライトも全部ね倒して、自分もこけちゃったってことですね。これやっちまいました。褒められるよう頑張ります。何を、まあまあ、何か頑張っとけば。全然ね、頑張んなくても褒めれることありますよ、たくさん。リーナに投票する分の CD が家に取れてる、お、ありがとうございます。リーナの AI が出てきたりする。 AI? それはどうかな。それはどうかな。2人揃ってただ スマホ叩いただけになったね。できる？2回タップしてもなんか
ラーメンの麺は固め派、エリナは絶対柔らかめ派です。ニーナのコメント読み、スマートでクールでめっちゃ好き。クールクールクールだなんて、そんなそんなことあるよ。背面ダブルタッチは設定しないとスクショできん。え、あ、そうなんだ、設定が必要なんだ。え、どっから設定できんの、めっちゃするいいじゃん。雨ありがとう。ラーメン固め、カップラーメンは1分、1分1分のラーメンなんてあんの。リーナ柔らかめだな。スマホ置いただけでスクショしちゃう。え、それ事故が取れそうでやだ。リーナと褒めるとこしかない。知らんけどそこはちょっと知らんけど入れないでよ。やったね。あ、それ決めないと。え、どうしよう。エリーナね、結構ね、16日のキュアキュア私服の時に結構リンゴヘアいいと思ったけど、みんなどう思いますか。続けてだよね。変えたら変える。予備も選んどかないと。どうする、リンゴヘアと2部と3部、1部と2部。どう思います。どう思います。16リンゴがいいと思ってる、勝手に。リンゴと予備決めて、みんな。 SE だったらね、リーナ13だって。リーナ iPhone SE じゃないよ、13ですよ。リンゴも可愛いよね。17はハーフアップ？ナースでハーフアップ、どう？ナースでハーフアップって似合わなくないか。16だったらできるけど、16不参加多くないか。ちょっとみんな不参加多くないか。リーナの漏れる髪型、え、それはもちろん赤リンゴと青リンゴどちら。あ、もちろん赤ですよ。赤挙手するときに意見あげる、ある人はこれであげるとか。え、あったよね、付け足しが1。リンゴヘアも場面送っといてください。みんな来ないんですか。ちょっと来てくださいよ。ん、ナースならシニオン、どういうこと？シニオン？ナースの日の候補、ナースの日の候補はポニーテール、ツインテール、ストレートかな。すべて可愛いので自信を持って、ありがとう。意外と熱いスマホ、みんなできてる、すごっ。4色マシュマロありがとう。シニオンっていう髪型があるんだ。知らなかった。できるかな。今知った髪型をできるかな。16日の分はティーンズユニットの投票権になった。投票権か会いに行ける権、どっちかなの。そうなの。こう長いのは言える。16日申し込むの忘れ、マジ？それはないですよ、さすがに。それはさすがにダメですよ、それはなしです。だってリナさ、散々言いましたよ。16日17も散々言いましたけど、モバメでもさ何回も送りましたけど、私それはさすがにないですよ。その分たくさん会いに来てくださいね。23、24会えるよ。アメありがとう。5日の劇場で急に始めたので調整不可。まあそれはそう、あ、5日で始めてくれたんだ。あ、そう言ったね、なんか言ってたね。やったね。ありがとう。候補の中だったらポニーテールがいい、叩いてもらってもいい。ダメなやつ、ダメですよもちろん。ツインテール、ポニーテール、私はオコテール。
ナースでツインテールだったらメイドカフェと星しそう。なんだ、どっちかなの。え、そうなの、知らなかった。どっちかなんだ、ティーンズユニットオア、なんだっけ、と会いに行けるけん。そうなの、それは知らなかった。そうなんだね。投票券付きは購入してない。え、どういうこと、そうなの、四色マシュマロありがとう。そうなの、本当は土曜日の最初行きたかったんですが日曜が休みやってん。あ、それは日曜ね、たくさん来てくださいよ。アクシとティーンズは買う CD が違う。そうなんだ、知らなかったわ。けどそう、話し合い決めないと。投票券ついてるのは通常版、アクシ会とかの件は劇場版。そうなんだね、ティーンズユニットの、そうなんだ。え、それは知らなかったわ。結構知らなかった。それはなんかあれですねなんで同じ時期にしたんだろうって思っちゃいますね。それはだってどう考えてもさ、そんなのさ金銭的にきついしさ。そうなんだ知らなかった。なんか一緒についてるもんだと思ってた。そうなんだね。絶対それ別にした方が良かったよ金銭の問題、どちらかしか買えないこともあるね。そうだよね。そうなの、上売り上げを上げたいから。絶対それさ、みんなどっちかになるからさ、別の時にやった方が上がるくないかそうなの、知らなかったよリーナ。一緒につ ついてるもんだと思ってた知らなかった。ちょっとそのびっくりが大きい。16リンゴ編に決まったんじゃないの。いや、何個かしようと思ってたんだけど、じゃあ1個でいいのかな。でも何回も来てくれる人飽きちゃうよね。どうしよう、リンゴと何個かやりたい、あと1個やりたい。ナースも決めたいな。今頃気づいた、今頃気づいたよリーナ、知らなかった。そうなんだ、それ決めないと、で決めないと、驚いてる場合じゃないわ。決めないとどうしよう。リンゴヘアとキュアキュア、可愛い髪型。じゃあやっぱりちょっと可愛いで今思いついたのがカレンタンで、カレンタンといえばツインテールだからツインテールにします。ナースはねポニーテールか、じゃあもうポニーテールとストレートにしようかな。だってさ、ツインやるやん16に、でなるべく違うやつやりたいから、ナースの日にリンゴヘアという可能性はないです。今日の時にやる。ナースでリンゴやってもね、帽子あるから見えないから意味がない。見えた方がいいじゃん絶対。ハーフアップね、そうやっても見えないんですよ。ナースの時キャップかぶる。ハート、四色マシュマロありがとう。
歯車とうとうやりがとう。ツイッターで楽しみ、楽しみですね。ナスボありだよ、ナスボあり。アルシンドっていう髪型があるんですか。ちょっとスクショしとこう。しゅけんさん、四色マシュマロありがとう。帽子あるならストレートとかにいてる。そうだよね、他にあるかな、ナースって。なんかハーフツインとかやっても見えないよね、多分帽子あるから。四色マシュマロありがとう。アルシンド調べないで大丈夫。あ、調べないでいいの調べないでいいのね。やっぱりポニーかストレートの二択かね。そうだよね、アルシンドは円形ハゲ。ちょっとやだ、やめてください。スクショしちゃったよスクショしちゃったよ。じゃあナースの時は1をポニーにするで、2をストレートにしちゃうね。大人っぽ私服の時、大人っぽい髪型。え、それこそさ、リーナが今おーって思ってるのが横流し三つ編み、最近やったやつ。こっちにも三つ編みと、何があるかな、ハーフアップ M23 のやつね、今決めてんの。え、これ16がリンゴとツインで、え、なんか第一希望的なリンゴ、なんか主にリンゴ、できるなら時間があったらツイン、ナースも主にポニーで時間があったらストレート。大人っぽ私服の時どうしよう。デコ出しはしません。1と2はね、第一希望第二希望的なやつ。え、どう思う。みんな静かにならないでよ、案をください。どうしよう、大人っぽし服、一緒にツインにしたい、スポーツ狩りだけど無理じゃないですかそれできる。ちょっとみんな、どうしよう、大人っぽし服、大人っぽい髪型教えて。負けないよ、負けないですよ、髪の毛巻きストレート、そう、負けないんですよ、大人っぽいの。っていうとやっぱりストレートになっちゃうかな。大人っぽいやつ、うーん、どう、あーやばい、あー消してしまった、手で消してしまった。うーん、どうしよう、片方に流すやつ、流し三つ編み。そうだよね、やっぱり負けないからね、大人っぽいのむずいよね。センター分け綺麗なのに、いや無理ですよいやー、センター分けなんてさ絶対無理。こんなのちゃうこんなんなっちゃう、ハゲみたいになっちゃうよ。センター分けってさ、あ、髪が、前髪が短いからできないのか。なんか普通はさ、なんかこういう S みたいな形になるじゃん、前髪が短いからさできなくないか。でも普通に前髪分ければちょっと大人っぽくなるかな。流し三つ編み一択にしとく。歯車ありがとう。なおさんみたいなセンター分け、ストレート、ワンレンボディコンって何。え、あれ、ワンレン買ったな、バブル時代って言ってたから勝手なやつで、こういうやつ、なんかここでなんていうの、こうえ、分けないやつ、パッツンという候補は、パッツンはもうパッツンですよ、基本的にリラパッツンですよ。
若いから大丈夫な、な、若いから。アメ4色マシュマロありがとう。どうしよう。だから、あれペンが消えた。あった。だから、なんだっけ、そう、三つ編み、流し三つ編みね。うまくない？で、これ三つ編み。どうしよう。でも、なんか、どうしてもね、センター分けはどうしても似合わないから、なんかこっち流し系、七三とかでもなくてこっち流し系とかだったら、まあまだできないことはない。センター分けじゃなければ。カチューシャつけてみる。あ、あり。ストレートでもカチューシャつければ変わってくるよね。確かにありですね。カチューシャあり。ムバメで募集。そうだね。ムバメで募集しよう。もう私終わるのでね。大人っぽい服に合うニット帽をかぶる。ニット帽。ニット帽リーナさ、ニットじゃないけどさ、あの猫耳のやつしか持ってないやん。あ、でもありかも。それもカチューシャニット帽ね。サメサメハートありがとう。本人様は気づかなくても、おでこ出しも分けて流すも可愛すぎます。いや絶対に可愛くない。絶対に可愛くない。分けんの可愛い。だって変のね。ティアラ、ティアラ持ってないな、リーナ。どんな髪型でも可愛いと言いますから。まあそれはね、だから本当に可愛くないのに可愛いって言われても。清楚系だから。あ、リーナ清楚系。カチューシャ似合いそう。本当？え、あり。カチューシャあり。流すのもいい、別にいいよ。前髪流しも別にいいけど、分けるのは嫌だ。間に合いますか？何が？どうだ、リーナちゃんも可愛いよ。ありがとう。ヘッドドレスって何？変身でデコ出し10人いたらやってみるのもあり。でもさ、その10人全員来るわけじゃないじゃん。クルリンパたくさんしたら大人っぽい。たくさん？たくさんクルリンパ。今迷ってる。くるくる迷ってます。ヘッドドレスはプリマの。何、ヘッドドレスっていう髪型？モバメで募集。そうだね、するしかない。考えとくわ。じゃあ候補を。でまた明日とかもやるから言います。それでいいか。じゃあ明日朝配信しようかな。12時までですから。確信疲れてて心が痛い。こっちも心痛いですよ。来てくださいよ。ヘアクセね、ヘアクセもあり。結構リーナ今さ、流し前髪似合えばありかなと思ってる。ちょっとこの後してみるけど、似合わなかったら無理です。分けは絶対に似合わないから無理。無理です。センター分け、それまでリーナこっちの目を直さないといけない。あえてみんなが反応に困る髪型をやってみる。やだ、他の人だから変な風に見られてそう。あれ、リーナちゃんってあれ、なんかあんな変な子だったっけ。朝寝てます。起きてよ。リーナのためなら起きてるでしょ。朝のが可愛いとか言ったらどうする？でも声は朝の方が可愛いらしいよ。らしいよ。声は朝の方が可愛いらしいよ。らしいよ。
行きたい気持ちある、気持ちは気持ちがあってもねダメですよ。流しモバメで送ってください。えいな送ったことあるよ、流し送ったことあるけど、あるけど、じゃあもしもし明日、今日流しやってみて、まあ、案外いけなくもないかなって思ったら明日の朝流しにしてみる。でみんなの反応見ます。力士の大銀眼、何なんですかそれ。もめ大丈夫、大丈夫じゃない大丈夫じゃない、俺も寝てる、起きてよ。頭でピューロランド再現、クロミとかプリンくんつけまくって、あーそありだね。でもね間に合うかな、もし買ったとしても届くのがね。マシュマロありがとう。リーゼントも似合う絶対似合わないって似合った方が困る似合った方が困る。最近撮ったのね、それはそう、それはねしょうがないです。じゃあ候補だけ考えとく。で明日の朝もし流しになってたら、まあ、やる可能性あるかなって思った人、会ってなかったらまあそういうことです。5時は多分寝てる、5時はリーナも寝てます5時はリーナも寝てます。でもやるかもだから、起きれなかったらごめんなさいちょんまげってことね、ちょんまげ絶対似合わないよ。5時はリーナも寝てますよ5時はねちょっと私も無理ですよ。やるとしても7時かなって感じです。今日も可愛いですね、ありがとう。じゃあちょっとスクショ撮ってから終わります。5時は私も願い下げですよ、ちょっとね早すぎて起きれない。なんか前髪変えすぎて変になっちゃった。なんかあるかな。オッケー誰かスクショあげるの待ってます、あげてくださいよ。サプライズ大成功ポーズ、やったね、オッケー。寝ずに朝から5時から、それは無理、それはもう、皆さんこんにあ、おやすみなさい、おやすみなさい皆さんおやすみなさいっていう挨拶になっちゃうからね最初。ということで今日は配信終わりたいと思います。候補こんな感じ、また決めときます。3月16、17はもう決まりでお願いします。寒いということで終わるんですけど、あティーンズユニットもねあるのでぜひ投票よろしくお願いします。トーク握手会ね23、24応募が明日の12時まで、正午までなのでぜひ待ってます、お願いします。うさ耳でウインク、いやウインク苦手なんよオッケーオンリーワンということで終わります。明日朝やります。多分。